母さんが、母さんが人造人間にやられっぱなしじゃ尺だから、奴らをやっつけた平和な未来があってもいいんじゃないかと思って。でも一番の目的は悟空さんと人造人間の戦いから奴らの弱点を見つけることだったんです。それが無理だったら悟空さんにタイムマシンで俺たちの未来に来てもらってやっつけるとか。すいません。だけどどうやら俺は俺の知っている過去とはちょっと違う過去に来てしまったようですね。悟空さんが心臓病になるタイミングも違っていたし、人造人間も3人になってしまっていたし。強さそれ以上だった。わからない。どうしてここまで。俺がタイムマシンで来てしまったせいなんだろうか。気にすることなんかねえだよ。